この間10月26日に、私の大阪の友達が亡くなったんですけども、災害派遣で、レスキューで、岩手とか福島とかずっと行っていた方なんですけども、7月に内部被曝っていうのが分かって、でチームの人たちみんな内部被曝してたんですけども、でそれでも派遣の出動命令はやまなくて、でレスキューの人たちって本当に過酷な訓練を受けて、人よりも何倍も人のために何かしたいって思ってなった人たちなので、自分たちが被曝しててもそれでも行ったんですけども、結局、本当に体の体調が悪くてもうこれ以上は無理って分かって、チームの人たちみんな辞職してしまったんですけども、その時も上の方からは非国民扱いされて辞めたんですけども、で7月にそのことが分かってから本当に3ヶ月ちょっとで何度も吐血して、最後には腎不全で亡くなったんですけども、瓦礫のね処理とかそういうことをしてくださる方が安全にっていうのは不可能なんでしょうか。私たちのためにそうやってやってくださる方がみんな命を落としていくっていうのがどうしても納得できないっていうか、でも私たちにそれができるかって言ったらそういうことができなくて、その辺はどうなんでしょうか。それがお聞きしたかったんですけども。難しいでしょうね。本当になんかこれだけ、ただ発電するだけでも被爆する人がいるわけじゃないですか。そのメンテナンスだったりいろんなところに入らなきゃいけないから、それだけの犠牲の上に成り立つこの 30% 未満の発電って一体何なんでしょうね。他で起きないのにまだそれを維持しようとするって何なんでしょうね。それでこれだけの事故が起こったのに結局何もしないってことは明らかじゃないですか。フォローも何も全くのフォロー ないですよね。電力も国も万が一の時にも何もしないからコストが安いんでしょうね。そういうことですよね。安い安いって、それ安いよなって話ですよね。何もしてないねんもんっていう、ね、先生そういうごめんなさいね先の先生なんかそういう例えば瓦礫とかちょっと高濃度のものに触れる人たちが安全に作業できるっていうのは可能性として低いんですかね。この有線マイクでいいですか。お座りになったままで大丈夫です。それは宇宙服みたいな洋服を全部着て、そうすればできないことはないでしょうけど、そうしたら今度作業ができませんよね。で今瓦礫だけじゃなくて第一原発のサイトで働いていらっしゃる方は本当なら100ミリシーベルトなのに250まで上げられましたよね。で、そういう人たちの努力がなければ、原発どうなるかわからない。で、私たちは彼らに頼ってるわけなんですよ、すごく。で、原発っていうのはもちろん、こうなってもそうなんですけど、ならない時でも、正常でも被爆労働がなければ成り立たない。もうまあ、よく小出先生はおっしゃってますけど差別の構造の上に成り立ってるっていうことで、だからこういうことをもうずっとやってきちゃったっていうこと自体が間違いだったんで、もう本当にどうしようもないっていうか、私にも分かりません